もネクラです。今回は2022年11月18日金曜日、昨日から発売されていた耳をすませばのコラボロールバーンを一緒に見ていこう。どんぐり共和国かなと思います。どんぐり共和国で買ってきました。使用用も買ったので、今回は忘れずに開けてから紹介します。まあ、特に説明はないかな。耳をすませばの映画が公開されるので、されてるのかな?されるので、そのロールバーンが出てるって感じですね。柄はこんな感じ。めちゃくちゃ良くない?これすごいいいですよね。二人の聖司と雫の足元と、ドワーフ王とエルフ女王が配置されてるロールバーンになってます。すごくいい。前回の紅の豚もだったけど、ここが余白になってるんだね。いや、めちゃくちゃいいよね。ジブリの中で結構お気に入りのロールバーンかも。自転車のタイヤ部分があの時計の丸になってるんだね。で、ロゴが、オーロラ白押しかな?銀にオーロラ白押しに銀リングコンバンド。表記が、1995、青いヒイラギ、集英社のスタジオジブリ、NH ってなんだろうの結構長めの表記になってます。かわいい。めっちゃかわいい。で、裏面のロゴが、こんな感じ。耳をすませばのロゴと、ロールバーンポケット付きメモ L で、お値段が税込み1320円。ちょっとお高めだけど、まあ、ジブリなので、いいでしょうって感じだね。中身は多分ないかな。中身は普通のロールバーンになってます。そんな感じ。ちょっと前に出た紅の豚のロールバーンは公式のショップから消えてたね。多分。私が見た時は消えてた。これもオンラインで買えると思うので、いけない人はオンラインで購入してみてください。今回の動画はこんな感じ。すごい短いけど。こんな感じです。いや、めっちゃいいよね。使うの楽しみです。素敵。かわいい。結構ロールバーン好きな人には刺さるデザインなんじゃないかなと思います。ではでは。今回の動画はこんな感じ。まだまだロールバーンを集めていくので、次回の動画もお楽しみに。バイバイ。